今日はきのこスープを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はきのこスープを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、きのこをたっぷり入れて旨味たっぷりなとても美味しいスープを作っていきます。きのこの種類は3種類使っていくんですけれども、こちらはお好みのきのこ類で作っていただいて OK です。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。しめじ、まいたけ、エリンギ、玉ねぎ、スライスベーコン、ニンニク、牛乳、生クリーム、お水、薄力粉、顆粒コンソメ、有塩バター、塩コショウ、パセリ。今回はこちらの材料で作っていきます。まずきのこなんですが、今回は3種類入れていきます。こちらはお好みのきのこ類を入れていただいて OK です。そしてスープなんですが、今回は牛乳ベースで作っていきます。こちらは豆乳を使っていただいても大丈夫です。お好みでチョイスしてください。そしてそこにプラスですね、生クリームを加えてコクをアップさせたいと思います。ということで早速こちらの材料で作っていきます。では作っていきます。まずはじめにきのこ類をね切っていきます。しめじはですね、この根元の部分切り落としてください。あとはね手でほぐしてください。しめじの準備はこれで OK です。続いてまいたけです。まいたけはね適当に手でほぐしてください。はい、まいたけはこれで OK です。続いてエリンギです。エリンギはまずね半分に切ります。そうしましたら厚みだいたい5ミリぐらいで切っていきます。サイズ感が小さいものに関しましてはもうねこのまま切っちゃっても OK です。食べやすい大きさに切ってください。はい、エリンギはこれで OK です。続いて玉ねぎをスライスしていきます。この根っこの部分は切り落とします。玉ねぎは切ったらこちらもばらつかせておきましょう。はい、玉ねぎはこれで OK です。続いてニンニクです。ニンニクはまず半分に切ります。そしてニンニクの芽を取り除いてください。こちらはね焦げやすかったり、あとはえぐみの元になるので必ず取り除くようにしてください。そしたらあとはねこちらをみじん切りにしていきます。粗めのみじん切りで OK です。はい、ニンニクはこれで OK です。続いてベーコンです。ベーコンはね重なってるものを全部ね綺麗に一度剥がして、そしてこのように重ねてください。あとは1センチ幅ぐらいで切っていきます。ベーコンもばらつかせておいてください。はい、これで OK です。それではきのこ類を炒めていきます。まずお鍋にバターです。そしてここに刻んだニンニク、これでまず火にかけます。火加減弱めの中火です。バターを溶かしながらニンニクの香りを出していきます。ニンニクはね結構焦げやすいので焦がさないようにだけ注意してください。はい、でこのようにねバターがじゅわじゅわっとしてきてニンニクの香りが立ってきたら、ここにきのこを入れていきます。そしてあとはねベーコン、玉ねぎも一緒に入れちゃいます。そしたらね一度混ぜていただいて全体にバターを回してください。火の通りがね良くなります。はい、でバターが全体に回って少しねかさが落ち着いたら、少しきのこに焼き色をつけていきます。ここで混ぜてしまうとうまく焼き色がつかないので、一旦このまま焼きましょう。そうすることでとても香ばしい仕上がりになります。だいたい1分から2分ぐらいですね。火加減は中火から弱めの中火で調整してください。はい、今ね1分半ほど経ちました。ちょっと見ていただいて下の部分のきのこに焼き色がついてたら一旦混ぜます。混ぜてまたねこのまま一旦焼きます。この時もねだいたい1分から2分ぐらい焼きましょう。はい、今だいたい2分ほど経ちました。目安としてはね鍋肌にくっついているきのこに焼き色がついてきたらいいかなと思います。またね混ぜましょう。こんな感じでところどころね焼き色がついてるイメージですね。最後ねまた広げて、そしたら最後はですねちょっと水分が飛んでるので30秒から1分ほど焼いていきます。そうするとね玉ねぎにもしっかり火が通って、かつきのこの旨味が玉ねぎに染み込んでいきます。はい、今ねだいたい40秒ぐらいかな経ちました。いい感じに焼き色がついてきたのでまた混ぜます。
はい、今ねわかるかな、ところどころこんな感じで焼き色がつきました。そしたら火を止めてください。このぐらいね焼き色をつけていただくととても香ばしい仕上がりになります。それではですね、ここに薄力粉をふるいます。きのこに薄力粉をまぶしてください。そうするとねダマができず程よいとろみをつけることができます。そして全体に絡めましょう。粉っぽさがなくなったら OK です。そしたらですね、まずここにお水を入れます。水を入れたら火にかけましょう。そして一度ね全体をなじませます。まずねお水にとろみをつけます。でお鍋にくっついているねうまみ成分もこれで取ることができます。そしたらねまず牛乳を1/3ほど入れてください。そして混ぜます。残り全部入れます。そして生クリームです。あとは顆粒のコンソメ、そしてこれを混ぜましょう。弱火でねじっくりね加熱していきましょう。牛乳はね沸騰させると風味が変わったり、あとはね膜が張ったりするので煮立たせないようにだけ注意してください。こうやってね徐々にとろみをつけていきます。はい、でちょっとね鍋肌がふつふつしてきたら OK です。そしてね最後味見をして塩コショウで味を整えます。はい、 OK です。美味しそうに仕上がりました。それでは器に盛ってパセリを散らしたいと思います。はい、これできのこスープの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにきのこがたっぷりでとても美味しそうに仕上がってます。最後は乾燥パセリを散らしました。こちらはお好みで生のパセリでも OK です。具沢山で美味しそうに仕上がってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。美味しそうです。もうきのこたっぷりですね。ではいただきます。美味しい。このきのこの食感もいいですね。すっごく濃厚です。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のきのこスープのポイントです。まずきのこの種類なんですけれども、今回はエリンギ、しめじ、まいたけ、この3種類入れました。全部で合わせてだいたい 300g です。こちらはお好みのきのこを使って作ってみてください。そしてきのこはですね、食べやすい大きさにしていただいて、その後ね、鍋で火入れしていくんですけれども、一度さっと混ぜたらそのまま動かさずに焼いてください。そうすることで焼き色がついてとても香ばしい仕上がりになります。この動かさずに焼く作業をだいたい2回から3回ぐらい行ってください。このね焼き色に関しましては鍋のね材質とかによってもねつく感じが変わると思うので、様子を見ながらね焼き時間は調整してください。ただね焦がさないようにだけは注意していただけたらと思います。そしてきのこの水分がしっかり飛んだら薄力粉をまぶしてください。そうすることで自然なとろみをつけることができます。そして薄力粉をまぶしたら一番最初にお水を入れてください。そしてお水で全体をなじませます。最初にお水を入れていただくことで鍋底についた旨味成分も一緒にこそぎ取ることができます。なのでよりね美味しい仕上がりになります。その後ですね牛乳と生クリームを入れるんですけれども、この牛乳を加えた後は煮立たせないように注意してください。ここでグツグツね沸騰させてしまうと風味が変わったりとか、あとは膜ができてしまったりしますので注意していただけたらと思います。そして鍋肌がふつふつしてきたら最後は味見をして、そして塩コショウで味を整えてください。今回の分量でいくとだいたい3人前から4人前になります。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はきのこスープを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。